運行が始まって120年。高知の路面電車は移動手段として、観光の足としてずっと親しまれています。何もかも高速化の現代にあって、時速は40キロ以下。とことこと行く車両が中央部で、そして郊外ですっかり風景に溶け込み、どこか懐かしさや郷土愛を覚えます。路面電車が走る高知。今一度路面電車の存在を意識してみませんか？